はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルフィッシュです。プロ野球スピリッツ2015のですね、スタープレイヤーモード高橋由伸でのプレーですね、続きを行っていきたいと思うんですが、前回ですね、難易度を一気に上げたらボロボロになってしまったというのがありましてですね、ちょっと設定の方をですね、変えさせていただきたいと思います。まずこのコームの強さがですね、今お任せで、今まで散々打ちまくったおかげでですね、投球がめちゃくちゃ強くなってますので、ちょっと一回普通にさせてください。でその他は前回、変更した難易度で、プレーをしていきたいと思います。というわけでですね、難易度を変更した後はですね、黒田との再戦ですね。前回はですね、黒田からホームランを打ったわけなんですけども、今回は多分そういう風にはならないかなと。というのはボールのスピードをね、速くしてますので、芯で捉えられるようなボールっていうのがかなり少なくなると思うんですけど、きっちりとね、頑張っていきたいと思います。ちなみに高橋由伸、4試合連続ノーヒット状態になってますので、まずはヒット1本ね、打っていきたいと思います。早速始めていきましょう。まずは1回の表、広島の攻撃ですね。最初は守備機会ということで、先発は沢村です。小宮山さん、様々なタイプの1番バッターがいると思うんですが、小宮山さん、現役時代どういったタイプの1番バッターが嫌なタイプですか？沢村は今季は新守護神という位置づけになってますけど、ここではね、先発ピッチャーとして名を連ねてますね。さあ、高橋由伸、第1打席目は2回の裏ですね。2回裏に入ります。まずは第9、何が出てくるか。4番から始まります。高橋が打席に入ります。うわ、ここのところ初球ストレートだったんですけどね、1球目からボンガですね。ジャイアンツ0対0で迎える。今のもね、ストレートちょっと早く感じましたけど、こういう打席が増えてくると思いますので、甘い球を逃さないように打っていきたいと思います。先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。黒田、まずは先頭バッターを打ち取っています。41キロですね。第2球はこれはスライダーです。この球は外れています。さあ次の球、うわー、これはスライダーですね。一塁そのまま入ってアウト。ちょっとヒットが出ないですね、吉野です。そろそろヒットが欲しい。チームも、3点ビハインドですね。こういったゲームの場合、ちょっとしたきっかけで場面が動くというのは多いですよね。もしきっかけがあるとすれば何ですかね。まずツーシューム、結構先頭バッター、黒田のツーシュームは動きがありますね。ボールが手元で動くような感じですね。この回で動くんでしょうか。大きく外れました。さあ2ボール、ボール先行です。そろそろヒットが欲しい。やっぱりボールが速くなっている分、なかなかね、芯で捉えられないっていうのがありますので、これはストレートですね。いい入ります。さあ4球目は何か。これもストレートですね。丸ボール追い込まれたんで、ちょっと打ちました。これはどうか。ピッチャーが取る。しょうもないだけ打席になったな。これももう一回回ってきますか。回ってきますね。さあ今日ここまでノーヒット、4試合連続ノーヒット中。ジャイアンツ最後の攻撃になります。ここ最後一本ノーヒット打ちたいんですが、ピッチャーがヒースに変わってますね。ストレート152キロ、スライダー、カーブもあるのか、ツーシームも持ってますね。なんとか攻略してもらいたいですね。なんとかヒット1本打ちましょう。さあ注目の打席です。いやー、打ち上げた。落ちないね。センターに打球伸びる。ここはフライになっています。これストレートでしたね。センターが取りました。ちょっと当たりが出ないと。チームの方も負けてしまいました。ジャイアンツ、痛い敗戦となってしまいました。小宮山さん、とても緊張感のある引き締まったゲーム。やっぱり球速を一段階上げるだけでここまで変わるとはな。
どうしようかな。どうしましょうか。まあでもね、慣れていくしかないですよね。ちょっとね、もう一度設定見させてくださいね。そんなに難しい設定にはなってないんですよ。急速レベルはベーシックですね。ごめんなさい、ベーシックスピードプラスで、コンピューターの強さは普通で、ミートカーソルはアシスト、打撃ポイントもノーマルということで、強さ設定の普通とですね、変わってる部分っていうのは実は急速だけのはずなんですけど、それでもやっぱり一つ急速が上がるだけで、なかなかね打てなくなるもんなんですね。ただこのまま不甲斐ない試合を続けているわけにはいきませんので、そろそろ本当にねヒット1本打ちましょう。これから東京ドームです。セリーグ公式戦、読売ジャイアンツ。さあまずは1回の表ですね。ライトでの守備機会です。先発は杉内です。まずはどちらのチームが先制点を取るのか、ここ注目ですよね。そうなんですよね。どうやってアンダーソン、ファーストへの、ライナー性の当たりですか。さあ、ツーアウトランナー二塁、高橋由伸の第一打席目、回ってきました。つながらなかったですね。ただ次が彼なんでね、期待していいと思いますよ。その期待に応えてほしい高橋がバッターボックスです。ちょっと野村雄介の投手データは確認させてください。ストレート143キロか。こうやって見ると変化球も結構球種持ってますね。ツーアウトランナー二塁です。まずは1球目ストレート140キロの低めの厳しいところに投げてきました。おお、これもストレートですね。ここはストレートを続けてみてもいいかもしれませんね。なるほど。速球系のツーシームが来てワンボールツーストライク。ちょっと2球目のストレートはね、捉えられなかったのがちょっとね悔しいんですけど。さあそろそろ変化球、カットボールですね。アウトコース、これは見送ってボールです。結構スピードボール投げてきますね。ストレートにツーシームにカットボール。さあ先制点のチャンス、これは何だろう。またファウル、チェンジアップかな。大きく外れてボールになりました。スリーボールツーストライク。どうだ。真ん中打ちました。入れました、ファウルボール。ただスライダーですね。うわー、最後はストレート空振り三振。前にボールを飛ばせません。攻め切ることができませんでした。先制点かと思われたのですが、最後は三振に倒。さあ、ただ巨人の方が先制してくれています。3点リードの場面で高橋由伸。第2打席目です。ピッチャーは依然野村。まずはワンアウトを取っています。どうだ。真ん中打ちました。このフライは切れそうだ。今のはストレートですね。今の失投とかをね仕留められないと今後厳しくなる。もちろん2球目打ちました。よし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 。久しぶりのヒットですね。ポテンヒット感がありましたけど、久しぶりのヒットは嬉しい。どんな当たりでも。さあ吉野は第3打席目4回の裏。バッターボックスは4番ランナー塁。打点もそろそろ欲しいですね。開いてますけど、どんどん点を取りに行く姿勢で行ってほしいですね。どうだ。OK、これはツーベースになるか。ヒットになった。三塁を回っていく。よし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 。セカンドランナーホームイン。今のは何だろう、スライダーかなーっていう当たりでしたね。
さあ猛打賞を久しぶりにね狙っていきたいと思います。バッターボックスには1塁高橋ピッチャーが何か先ほどの打席で変わっていますね。さあ中崎ストレート152キロかキレもありますね。あとスライダーシュートも持ってるのか、これはちょっと打つのが難しいかもしれない。ただ速球のストレートをまずは待ちます。これが初球あっと取れないバッテリーエラーでランナーが2塁に進みましたね。ワンアウトランナー2塁となりました。ランナーうまく進みましたね。好判断でした。そうですね、これもしかしたら歩かされるのかな。今日2本ヒット打ってるし、3球目は何で来るか。うわー打ち上げた高めのボール高い打球センターへ。あータッチアップにはなるかな。進塁打ですね。ツーアウトランナー3塁と変わっています。さあ高橋はもう退いてますので、このまま試合が終了して、なんとか勝つことができたというところです。試合を制したのは読売ジャイアンツです。連敗を3で止めています。以前こうやって見るとジャイアンツ7ゲーム差で1位独走はしてますね。まあ、高橋由伸打ちに打ちまくったからな。ですね、ちょっとプライベートので能力のアップをしておきましょう。パワーもちょっと上げますか。走力も上げましょう。内野安打ね、ちょっとでも欲しいですからね。あとはカッター、はい、であとですね、調子の方も上げておきたいのでアシスタント使いましょう。たこ焼き職人にね依頼しましょうか。たこ焼き職人僕すっごいタイプなんだよな。うわ調子は上がっていない。調子が上がるような人はいないのかな、もしかして。アロマテラピストか。まあいいか、ちょっとアロマテラピストさんに仕事の依頼をして調子を上げてもらいましょうか。アロマテラピストに、ね、お願いすると1回5万っていうのもねちょっと高いんじゃないかなと思うんですけどね。さあ、広島との第3戦ですね。先発は巨人が大竹、まあ、広島のね元広島の大竹、そして、広島の方の先発が大瀬良というとこです。これから東京ドームです。セリーグ公式戦読売ジャイアンツ対広島東洋カープの11回戦。さあまずは1回の表守備機会ですね。まずはジャイアンツ小宮山さん、やはり立ち上がりがきっちり抑えられれば流れに乗っていけると思うんですが、いかがでしょう。そうですね、どうしてもピッチャー立ち上がりって手探りで入ってきますから抑えると。さあ最初の打席ジャイアンツが1点先制。これは多分ホームランで1点取ってますか。バッターボックスには4番高橋。昨日のゲームではマルチアンダーを記録しています。落ちている。ジャイアンツ、まあ、しょうがないですよね。先制点を挙げています。4試合連続ノーヒットっていうのがありましたからね。先ほどは鮮やかな先制点でしたね。うん、そうですね。理想的な形ですよね。さあこの勢いを。行ったー。ホームラン。久しぶりの一発だ。ソロホームランが出ました。
これで2者連続のホームラン。やっぱり初球でした。ホームランだった。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね。体をうまく回転させてライトスタンドにボールを運びました。しっかり。ただジャイアンツ逆転されてるな。しかも8対2と6点ビハインドに変わってます。ジャイアンツ4回裏の攻撃になります。バッターは高橋。先ほどの打席でソロホームランを放っています。ジャイアンツ点差が離された中盤4回の攻撃です。全力ストレートみたいな球の見極めも難しい。チカチカするようなストレートになってくるとこの点差ですからね、ちょっと打ちづらいですね。ここで少しでも点を入れておかないと苦しいでしょうね。確かに。さあ第2球だ。ストレート141度、インコースで大きく外れます。だいぶ内角をえぐるような球投げてきましたけども、第3球目はそろそろ変化球来るか。あーこれは打ち上げた。真ん中落ちました。高く上がった。この当たりはどうか。センター掴んでワンアウト。甘いストレートだったんですけど、まあ、完全に打ち損じたっていう感じでした。さあ第3打席目は6回の裏、ノーアウトランナー1塁。2割を大きく下回っていますが、西さん不調に陥ってる感じでしょうか。でもバットは振れてるように見えるんですけどね。なるほど、そうですか。取られてますからね、ジャイアンツはね。ここは1点でも返しておきたい、もしくは吉野部の個人成績を上げておきたい。ボールが少し浮いてしまいました。ボール先行です。第3球目は何を投げてくるか。大きく外れてボールです。ストライクが入りません。3球ストレート全部外れてますけど、よく見極めました。外れましたね。ちょっと今のストライクって言われてもちょっと打てそうにないボールだったんですけど。さあジャイアンツはさらに3点追加されて11点差、まあ大敗かな。4番バッター高橋。ピッチャーは中田に変わってます。中田まずは先頭バッターを打ち取っています。あ、シュートが A なんだ。中田ストレートも P ありますね。開幕ダッシュ、開幕ダッシュってどこまでが開幕かですよね。まずはフォークボール。初球空振りです。さてこの高橋どういったタイプのバッターでしょうか。まあ、まさにホームランバッターですね。打球がいい角度で上がるんですよね。やっぱりね、そうですか。コースがいいストレートは球速を上げたからちょっと捉えられないですね。打ちました。うまく流し打ちですね。今日もマルチヒット、ワンアウトランナー一塁となりました。ただ試合の方は大敗してしまったということ。残念ながらジャイアンツ敗れてしまいました。小宮山さん、ね、ピッチャーとしてはなんとか立て直していかないといけませんけどね。まあそうですね、ちょっとそのガクに来るような感じ、甘いところに来たボールでホームランを打つことができたりしたので、まあ、この調子でねちょっとずつ慣れていきたいと思います。で、まあゲームの難易度とかっていうのもね、状況に応じて今後変えていきたいと思いますので、引き続きぜひぜひ応援をお願いしたいと思います。というわけで今回はこの広島との3連戦をお届けして終わりたいと思います。最後に、他の試合の状況をね、見ていきたいと思います。こんな感じですね。はい、というわけで、次回からですねヤクルトとの、試合をお届けして、いきたいと思います。今回はここまでにしたいと思います。